数年、夫と2人、ホノルル郊外で2人暮らしをしています。住宅街やな。昔高級住宅街だった。今でも高級住宅街。カレーもある。ビーガンラーメンもある。面白いね。麺の硬さ。麺の硬さ。あ、固めです。はい。こちらは固めですか？普通で。はい。ありがとうございます。iPhone だからお感じなんじゃない？設定してないもんね。
change the battery. Okay. Still works though, right? Still turns on? Okay, sounds good. I'm gonna have you unlock your phone. I'm gonna check the settings real quick. 감사합니다. Get this top section here filled out. And this allows us to run the tests on the phone. Well, okay, 5131 total. Hand this with your membership card. Okay. Yeah, to the clerk when you reach the front. Thank you. Go ahead, tap your import form on the picture. 別にヤスリじゃない。大きいね。いや、大きいな。うん。ノーコメントで。あ、すごい。生。こんな風に入ってると見えるか。普通に肉が、これがポンと入ってない。違うのかな。買ってみんとわからんよ。何これ？かまぼこディップ？これ前の。匂いなしがあったらね。うん。匂いなしは売れんかったんかな。思いのほか。これが安くなってあ、本当だ。4ドル安い。ゴキブリホイホイいるよね。まだいっぱいある。うん。お買い得ってなったりすごいね。あ、これ開いとる。カラフル。子供は喜びそうなね。これよくない？色的に。侍のね。ほんまじゃ、侍アイスじゃ。これ美味しいの？いくら？14ドル99。2つ入りだったんじゃ。粉フレーバーってことはコーヒー？粉コーヒー。何これ？ライス。あ、カリフラワーライス。
あ、これこれ。1本で8ドル99もする。サーモンいくらだったっけ？8ドル49。はい。G のさ、オーガニックって1回しか見かけてないね。オーガニックビーチさ、1回しか見かけてないなと思って。こっちじゃなくて向こうに1回あっただけよな。Please begin scanning. 9, 69. Place your item. 12, 15, 99. $4. 8, 99. 2, 30, 22, 34. あ、かわいい。何これ？いくら？21ドル99だって。美味しそうなの。何これ？すごい美味しそう。ファミリーパックしかないかな。おお、今日も焼き肉しようか。いいね。いや、本当にいいよ。あるじゃん、すぎると。あれ綺麗なね。これでいい。うん、それが一番綺麗。なんかこれすごく安くない？ 6ドル10。切り落とし。切り落としって書いてある。切り落とし。これも焼肉用のタンって書いてあるし。これすき焼きって書いてある。カタカナがこれね。すき焼きって書いてある。しゃぶしゃぶ。あ、しゃぶしゃぶって書いてある。いいね。さすが。まあいいやろって言われて何に使うんか知らんけど。今日このね作ったよ。おお、素晴らしい。
ちゃい。ちっちゃいね。売れるんかな。でも高いよね。2ドル20ってます。ね、それ。あ、いくらじゃ。味付けって書いて。はい。33ドルだって。21ドルのもある。インドカリーっぽい。これインドカリーのソースだ。しかも今やったら1ドル安い。ね、欲しいです。うん。スパイシーが。辛いかな。マイルドにしといた方がいいかな。これでいいんちゃう？ちょっとチャレンジ。かわいい。すごいな。最後の1枚や。かわいい。ラーメン？サイミン？はい。ハワイ。お、sorry。ハワイっぽいマスク。次の買い物が 5% オフ。5% オフか、なんかやるか、ハワイアンのマイル。あ5秒ぐらい止まってくれると助かる。ライトあったこれだけだった。最後まで見ていただいてありがとうございます。私たちの生活を通してハワイ生活のリアルをお届けしています。そうなんだと思ったら登録、高評価、そしてコメントお願いします。